ただいまおかえりあ、いい子にしてたか。うん、ティファと遊んでた。おー、そうか、よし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 お疲れ様。うん、それ、どうしたの。ああ、本物でしょ、珍しいね。意外だな、クラウドこんなことするんだ。5年ぶりだ、少しは変わるさ。え、バレットに話がある。うん、入って入って。マコールが爆発したんだよ、ずっとニュースばっかりなの。マミ、父ちゃん今夜はもうどこへも行かないから、テレビ消して念々しような。片付けが終わるまでマリンの相手してあげてて。俺が。もちろん。報酬の話はティファとしてくれ、会計担当。ああ。てめえ、バレット、マリンに何しやがった。知らない人とは喋っちゃダメって。え、偉いぞマリン、父ちゃんとの約束忘れなかったな。偉い、偉いぞ。じゃあお休みの時間も守らないとな。いや、父ちゃんとお話しする。特別だぞ。あ、そうだ、ご飯食べる。いや、報酬の話をしたい。あ、そうだよね。あのね、クラウド、ちょっと外で話そう。死んだ人はちゃんと星に帰れたかな。お金の話の前に聞く？この近所にデパートがあって部屋が空いてるんだ。しばらくそこに寝泊まりしない？大家さんが私たちの活動に好意的なの。家賃はタダ。ああ、助かるよ。じゃあこっち。上どんな感じだった？まあ混乱していたな。だよね。ごめんね、巻き込んで。軽率だったって反省してる。俺のことなら気にするな、これは仕事だ。うん、わかった。親鸞を憎む気持ちもわかる。うん、全然。こう何かしなきゃっていう焦りが湧いてきて。バレットたちと揉めなかった。ああ、向こうがどう思ったか知らないけどな。そう、心配だったんだ。クラウドは喧嘩ばかりしてたからね。そうだったかもな。テレビに映ってた8番街、映画みたいだった。ニュース番組もシンラが作ってる。奴らは平気で嘘も垂れ流す。燃えてるのを見ちゃう人がいたわ。あれも嘘だよね。マコールって燃えるの。そっか、ここなの。名前は展望層、部屋は2階ね。この201号室が私の部屋でも、大抵店にいるからここは眠るだけ。何もなくて恥ずかしいくらい。この202号室が空いてるの。もちろん大家さんにはクラウドのこと話してあるからね。なんて？なんて？ああ、同郷の友達が部屋を探してるって、それだけ。まずかった？いや、いいんだ。そっちは？そこは遅いから明日になったら挨拶しようか。とりあえずするだけなら大丈夫だよね。必要なものはおいおい。ああ、金が必要なんだ。約束は2000だよな。何でもやクラウドの初仕事だから、気持ちよくポーンと払いたいんだけど。
500？ 作戦の準備で物入りだったから、今アバランチにはお金がないの。でも心配しないで、明日集金すれば確実に払えるから。当てにしていいんだな。集金を手伝ってくれたらね。あれ？あ、これはまた別の依頼になるのか。いや、いい。最初の約束の2000で手を打とう。つまり、あと1500だ。助かる。じゃあ、明日お店でね。今日はいろいろありがとう。おやすみなさい。203か。おい、大丈夫か？開けるぞ。爆破予告声明に関わる特別警戒態勢の影響によりダイヤが大幅に乱れての運行となっております。4番街駅には定刻より遅れての到着予定となります。ターゲットは5番マコールだ。駅からは市街地の裏道を抜けた。マコール内に入っちまえばあとは1番と同じ。マコー溜まりを目指す。ドカンとかましてやるぜ。 JC とエッジの分まで俺らでやり遂げる。あ、お客さん少ないね。予想より早く広まってる。固まってると目立つか。お前らはここにいる。クラウド、まもなくID スキャニングエリアを通過します。最初の関門だ。楽勝だろ。大丈夫だって分かってるんだけど落ち着かないね。隣の車両見てきてもらってもいい？少し心配なんだ。どういう意味だ？バレット
作戦の前はピリピリしてるから、お客さんたち怖がってるかも。放っておけ。そう言わずに、私は大丈夫だから。はあ、すぐ戻る。ありがとう。非常警戒態勢を発動。手配 ID の疑いあり。後部車両より車両チェック並びに隔離準備を開始します。大変。お前ら早く来い。グランドはそいつらをお願い。任せろ。車両のシステムを起動。この車両は隔離されます。前の車両に立ち止まんじゃねえ。助かりてえならとっとと行け。クラウド、車両の副システムを起動。まもなくこの車両は確認されます。急げよ。どういうつもりだ。そこならきっと安全だから。私は信頼社員だ。敵だろ。敵じゃない。みんなを守りたいの。お願い。こっちは私が面倒見る。守るから。キリがないな。手配 ID と者3名の確認を確認。相当制御に。ソルジャー様の言う通りってか。仕方ない。ん？駅は包囲されているはずだ。飛び降りよう。マジか。速度を落とせばいい。それビックスのプラン B だ。行けるか。大丈夫。